おいっす、こんにちは、メリーです。今回もランキングダンジョンゴールデンウィーク杯の方の解説をしていこうかなと思います。で、今回は12フロアとなってますので、まあ、完全に1コンボ突破が安定のダンジョンとなっておりますんで、まあ、ゼウスギガだったり、ゼウスバースだったりお持ちの方は、ワンチャンランキング、ランダンじゃないわ、王冠狙えるんじゃないかなと思ってます。で、ちょっとゼウスバース編成はもう飽きたので、今回は、ライゾールで、行こうかなと思います。で、編成難易度は僕のチャンネル見てくれる方は分かると思うんですけど、僕無課金編成あんま使わないんで、ハイ課金編成で今回もやっていこうかなと思います。まあ唯一ね、マクドナルドコットンちゃんがね、まあ無課金のキャラになってますけど、で、コットンの打ちどころが非常にむずい。まあやってみましょうか。17万点は余裕で出る。11万7000点は余裕で出ると思います。アシストライザーにお犬、人面犬、これはまあ必須ですね。で、もう一つライザーが欲しいんですよね。攻撃枚数的に水の1コンボでも抜いていきたくて、3体敵が出るフロアがあるので、水の1コンボや木の1コンボで抜けるように全体攻撃なしでね、抜きたいので、ライザーもう1枚で固定ダメージですね。これは処理なしの固定ダメージがいいので、固定ダメージのみのキャラとなっております。で、マクドナルドコットン、まあこれバランスキラー振ってるのはあんまり気にしなくていいかなと思います。とりあえずスキルまでで、正方形の光を作ってくれる裏飯祐介の方ですね。で、50% 以下強化一応つけてますけど、多分なしでもゼウス抜けると思います。無効貫通で一応神キラーは振っておいた方がいいかなと思います。サガット装備で、サガット装備じゃないとダメなんですよ。ここが溜まるんで、一応まあでも武器多分いらないとは思うんですけど、一応装備するのであればサガット装備、この編成で全く同じでいくならば。スキブがちょっとライザー3つ持ちで多いんでね。で、竜の闇の方ですね。正方形闇生成です。はい。キラーはまあ気にしなくてもいいと思います。で、回復力を下げたいので、サタンにアシストしてます。で、自分のライザーもう一体は体力キラーですね。まあ一応、事故を防ぐために体力キラーですけど、これも必須ではないかなと思います。落ち込んだしばっちです。とりあえず、パーティーはこんな感じなんで、うまくいくまでとりあえずやってみましょう。いきます。解説交えながらじゃ いかないかもしれないですけど、初手、ライザー打ちます。どっかしら繋がると思うんで、適当な1コンボで。で、あとは水の1コンボもしくは木の1コンボで突破していきましょう。とりあえずここ木で。で、腰丸が出るまでに竜を打ちたいので、そうですね。まあグリフォンあたりで打っときたいかな。まあ次ぐらいで打ちましょう。正方形が左上にできるので、まあそこに闇をくっつけないように注意してもらったらいいかなと思います。はい、攻撃枚数も少ないんで簡単に抜けますね。で、ギガンテス、おお、ちょっとなんか事故ったけど大丈夫。で、こっからはコンボ吸収の嵐なので、まあいかに早く組むかですね。うん、ちょっとグダったね。ここで結局タイムをいかに縮められるかだと思うので、ここはもう自力で、おお、組みやすい。123コンボ組め、3コンボ組めてるよ。3コンボ組めてる、これでよくね。やばい、これは神盤面。まあ、こういう盤面に当たるのを願ってください。パズルが苦手な方は、こういう盤面に当たると、まあ、非常にやりやすい。あ、火が多いね。で、水が遠いと。はい。まあ、ここは、付属性でも抜けるでしょう。はい、OK。で、コットンの打ちどころがやっぱり難しい。ここでもうコットン打ちますか。いやー、むずいな。結局コットンがどこで打つかなんですよね。これがね、回復を真ん中に作るんで、あそこをうまいこと被らないようにするのが非常に難しいです。これで抜いて、あー、最後ねえし最後ないんだけど、ここで木を1コンボして終わりなんですけど、なぜか最後色がないので、まあちょっとなんかぐだる感じになりました。残念、今のは非常に残念。まあ一応立ち回りはこんな感じです。解説しながらだったんですが、まあ加点で大きく稼ぐんで116,000。うん、ちょっとまあもう一回やってみましょうか。はい、ちょっと編成を変えまして、コットンに体力キラー振ってきたので、コットンでギガンテスをね、抜いていこうかなと思っております。ただコットンの回復本当に厄介、めちゃ組みづらいわ左上に作ってくれればいいのに。まあでもあれですよね、これ列を上下に組むため、上下に組むためにこういう仕様になったんですもんね。それはしゃあないわ。そういう時はそれでいいんだけど、ランダムの時はとても困るよ。
はい、じゃあここでギガンテスを打ちまし、あ、ギガンテスじゃねえよ、はいはい、これで抜いていく。まあ、こんな感じでとりあえず。でここからはコンボ吸収ね、コンボ吸収を耐えていきましょう。はいはい、これ抜けないです、多分、わからん。あ、いけるか、水でいけるか、よかった、抜けないと思ったわ。よよ、あー、ぐだった、あー、ぐだりましたね、これは、これはぐだったな。もうちょっと早く組みたい。よし、で次があれね、フレッシュオス系ね。ほい、で、光を1個アッコを右にずらしてドン。オッケー、木は決まってるんで回復をずらしましょう。まあこんな感じですね、一応もうちょっとタイム縮めれるんで、あとはもう回数次第かなと思うんですけども、まあこんな感じでこういうスコアはバンバン出せるんで簡単に、まあ組めるよっていう方は組んでみると、まあ簡単におかんいけるんじゃないかなと思っております。はい、ハイスコア出ました。ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。はい、ということで、今回は、こっからおまけコーナーになります。5コンボを一瞬で組むっていう、まあ僕もあんまり一瞬では組めないんですけど、なるべく早く組むっていうのが苦手な方、多いと思うので、こっから5コンボ解説をね、していこうと思います。で、今回はとにかく4コンボ以下9種が3体も出てくるので、いかに早く5コンボを一瞬で組むかなんですよね。で、5コンボ僕がやってる 見方っていうのを解説していこうかなと思います。で、上手い方は全然もうこっからすっ飛ばしてもらっていいので、5コンボ組むのが苦手だよ、パズルが苦手だよっていう方は、よかったら、僕がいつも意識してることを参考にしてみてください。で、意識するのは3コンボまではとにかく見る。一瞬で組めるルート。まあ最悪2コンボは見たいかな。まあ1は見えるじゃないですか、例えば。これ1じゃないですか。こっから、こうしたら2だよねっていう。これを見えてほしいんですよ。例えばこの盤面、こうしたら2じゃないですか。これが見えてくると、あとはもう1個さらに、遠くてもいいので、例えばこれで3コンボ、ちょっと盤面変わりましたかね、っていうのが見えてくるといいかなと思います。できれば3コンボがいいかな、3コンボ来るといいと思うんですけども。で、さらにそこから意識するのは、まあ、3コンボ組めてしまえば一瞬で、あとは2コンボどっかで見つけるだけなんで非常に楽なんですよね。で、最初に持つドロップ、これを意識してほしい。例えば今回復を持ちます。ここで回復を持ったんだったら最後回復で着地したいんですよ。まあ、ちょっとここ回復持っちゃうと難しいんですけど、ここで回復がすごい上の方に移っちゃうんで、例えばここで、まあ、3コンボまで見ました。じゃあ最後は回復で着地したいわけですよ。そしたらまあ一瞬で4コンボっていうのが見えてくるんで、まあ、落としとかは全然組めなくてもいいので、こういう風に、例えばこの盤面で、じゃあこの辺に木ドロップがあるから、ここの木を持って最後右の木で着地しようとか、まあそういうことを考えるといいかなと思います。まあ、ここの闇がちょっと決まってるの崩すのもったいないですけどね。で、例えばこういうルートだったら、こういうルートだったら、こういう盤面だったら、まあ今の木はちょっと忘れてください。ここが決まってる、なるべく崩したくはないんですよね。で、ここすごいいい風になってますよね。これ一瞬で3コンボになる。で、あー、ちょっと闇崩れちゃったけど、ちょっとわざともう一回同じような感じにしますけど、今のこれが、あ、そっか、落ち込んなしだから無理なのか。まあここが決まってるとしましょう。で、こういう感じで一瞬で組めて、じゃあ残りをどうするかっていう話なんですよね。残りじゃあ左で2コンボ組めばいいよねっていう感じのことが見つかればいいんですが、右の盤面がこう組んじゃうと、もうこうか、4コンボ止まりになっちゃうのか。まあそういうところも見分けれるといいかなと思うんですが、まあ例えば今整地したんであれですけど、まあここが決まってるんで、まあこうやったら5コンボになるよねっていうのが、まあ見えてくるとだんだん早くいけるかなと。なので、ちょっと話が脱線したような気がしますが、とにかく言いたいことは、3コンボぐらいまでは見といて、最初に持つドロップで最後着地する。
例えばこれ水がちょっと火も多いんですけど、3コンボのルートを見つけてください。ここでまず火が決まりましてね、これで2コンボで、あとはもうこれで3コンボみたいな感じのことができると思うので、これどうしたらいい、こういう感じなので、水を持って例えばスタートするのであれば、ちょっとぐだってもいいので、こう水で着地する、まあ、なるべく5コンボするのであれば落としも組めるといいかな。まあ、落としは意識できる方はしてみてください。難しい方はとにかく3コンボ組む、その後に今火を持ってるので火で着地してあげる。これで結構組みやすさは変わってくるんじゃないかなと思ってます。例えばランダムみたいに行くとですね、こうしてこうしてこういう感じですか。5コンボ組めとらんやないかいお前は。なんか左の木が決めてると思った。もう一回いきます。もう一回いきましょう。あー、下ったね。まあこういう感じです。ちょっと下りましたけど、なんで僕も苦手なんですよ、あんまり早く組むっていうのは。ルートを見つけるっていうの、例えばこれも3コンボ回復で持ちましょう。回復持ってこういう感じですね。回復持ってこういう感じですね。なんで最後は持った色で終わりにしたい。例えばこう水でいきます。上の水でいきます。まあこういう感じですか。まあこんな感じで最初に持った色で最後着地する。最初は3コンボぐらいを見つけとく。で残りはぐるっと他のドロップで見つけて組んでいく。まあこんな感じで5コンボ、まあ練習していけば組めるようになると思うので、皆さんで頑張って王冠取っていきましょう。では今回ランキングドンジョンの解説を終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。